こらこら。よし。今日も美味しそうですね。ゆいちゃん今日いろいろ入れたからおやつも美味しいですか？今日はでんちゃんのご飯はとろみバージョンですね。カルカンのとろみバージョン。めっちゃ食べてる。またなんか大きくなった気がするんですけど、うわ、伸びた。胴が伸びた。りんちゃん泣いてないか。りんちゃん涙しながら食べて美味しいの。でんちゃん食べとるね。でんちゃん食べとるね。プリちゃん完食じゃん。今日はでんちゃんが一番最後や。美味しかった。りんちゃんのちっちゃい頃使ってたやついいでしょ。ペット。お腹ツンツン、お腹ツンツン、お腹ツンツンって。あ、りんちゃん来た。りんちゃん来た。なんで急に暴れ出したんだよ。りんちゃん。りんちゃんの尻尾あるだ。りんちゃんの尻尾ほら。りん
ちゃんの尻尾があるぞ。やんちゃだな。仕掛けてる。りんちゃんに仕掛けてる。りんちゃん動じないな。君何考えてるか分かんないよ。お腹ツンツンさせる。お腹見せてください。あらまあ、ピンク色ですね、お腹が。痛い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 。